あなたのまだ知らない楽しいがきっと見つかるユンチャンネル。はい、こんばんは、ユンです。ロックンだよ。 EWC が始まりましたね。もうそればっか LCQ の時点から見てた。ごめんなさい、それで遅れた言い訳。はいEWC っていうのが e スポーツワールドカップ、まあ e スポーツ、まあ格ゲーとかね、 APEX とかああいうのの、まあ世界大会だね。今サウジでやってるんだけど、で私ストリートファイター好きなのでスト6の試合追ってるんですけど、すごいよね。優勝賞金が1位が確か30万ドル、今だと5000万ぐらいになるのかな。5000万だよ、すごいよね、その夢を。で今いい感じでね、トップ8まで日本人がたくさん残ってるんだ。その中で誰が1位、2位が半分ぐらいになっちゃうのかな、14万5000ドルとか、まあ、それでもすごいんだけど、2500万とか桁がだからそれぐらいもう認知され始めてるんだよ、 e スポーツっていうのが。まあサウジがお金あるからっていうのもあるんだろうけど、うん、そのうち地上波で e スポーツやる日も近いんじゃないかなっていうので私はワクワクしております。季節的に甲子園が始まりましたねのが良かったかな。まあいいやというわけで今回は購入漫画紹介会です。結構溜まっちゃった、10冊いきたいと思います。でまず1冊目、じゃじゃん、チェンソーマンの18巻です。で、まあ、ジャンプ少年誌、私あんまり集めてないジャンルなんですけど、まあ、辰木先生がね頭おかしいんだよ、いい意味で。で既存の漫画と何が違うのかなと思ったら、思った時にふと思ったのが、なんだろう、描写とか人物が自由すぎる。この風景、このセリフ、普段だったら切り取らないだろうな、まあドラマでいうところのカメラの外でやってるだろうなっていう駆け引きとか、まあやり取りっていうのを惜しみなく描いてるような気がした。なんとなく読んでてね、このセリフここでいるみたいなのとか、このカットここでいるみたいな、そういうのを前面に出して描いてる。だから本当自由に描いてるなっていうイメージをしました。それが既存の漫画とちょっと違ってて、妙にリアリティがあったりだとか、キャー人物とかね、雰囲気、世界観にそういう効果をもたらしてるんじゃないかなって、ちょっとね生意気に考察してみました。皆さんはどう思いますかね、チェンソーマン。でお次、じゃじゃん、片田舎のおっさん牽制になるの6巻です。まあ私の集めてる数少ないナロー系、数少ないというかこれだけかな、まあナローの杖系。まあおっさんがかっこいいんだ。でアニメ化も決定したらしいですね。で私まだ見てないんですけど、 X でね他の方が教えてくれたんですけど、まあアニメのトレーナーがもう出てるらしくて、それだと主人公のベリル、まあおっさんだね、が妙に若々しいらしいどうなんだろう、私まだ見てないんですけど、ギラついてるらしくて、ギラついてるおっさん嫌だなってちょっと思った。うん、でもアニメ、まあこれだいぶ前からねアニメ化するするって私も言ってたので、まあ驚きはないかな。まあ杖系スカッとします。でお次、じゃじゃん、サンダの15巻です。まあ、これも毎回言ってるね、観光ペースもいいし、でこれもアニメ化決定だって、すごいね、このサンダアニメ化、どんなアニメになるんだろう。特になんだろう、見せ場、まあでも主人公がサンタに変身するとかいろいろ見せどころはあるのかな。お話的にアニメ化で受けるような感じではなさそうな気はするんですけど、これちょっと気になりますね。うん、15巻、観光ペースもいいです。
で、お次、じゃじゃん、売国期間の10巻です。これ私めちゃくちゃ好きな、既存の出てるやつではかなり上位に上がる作品です。いわゆる戦後処理のお話になってて、戦争バチバチにやってる漫画とかは多いと思うんですけど、じゃなくて戦後処理のお話になるので、なかなかニッチな作品。それでいてかなり政治細かい、なので読むのが結構難しい作品でもあります。でもそれがね、癖になる、なんだろう、結構大人向けレッスンなので、政治のお話が多いので、そういうのが好きな方で、幼女戦記と同じ原作がカルロゼン先生なので、もうリアリティ満載です。すごい納得できる、おすすめ。で、お次、じゃじゃん、ライドンキングの13巻です。これちょっと前に別の大陸に移って、そこでのお話が始まったと思うんですけど、まあそこからも相変わらず主人公のプルチノルが無双していくっていう、そんなストーリーですね。どうだろう、キャラクターに嫌味がなくてすごく読みやすいです。みんなキャラクターがいい。ただ敵役がね、まあどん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 姿が出てきてるんですけど、その敵役はすげえムカつくちゃんとヒールやってる。なのでそういう意味でも読みやすいかな。で、だんだんプルチノフが小さくなっていくっていうね、まあなんかちょっと大人の事情がありそうななさそうな、そんな作品どこぞの大統領なんだよね、が異世界に行っちゃってっていうお話なので。で、お次、じゃじゃん、リインカーネーションの壁の20巻です。で、これもアニメ化。これはね、びっくりしたし、ここ最近のアニメ化の流れの中で一番嬉しい、これが。それぐらい好きです。まあバトル漫画になるんですけど、そのバトルっていうのが過去の偉人から能力を引っ張ってきて戦うっていうので、例えばノーベル賞のノーベルであったりだとか、宮本武蔵であったりだとか、いろんな過去の偉人がたくさん出てきます。なのでそういう過去の偉人が好きだよという方なんかにはどちゃくそハマると思う。いろんなキャラいっぱい出てくる。で、みんな強いんだ。で、かっこいい。これはアニメ化で、これがアニメの映像になるのかな。映像っていうか、なんていうんだっけ、まあ、絵コンテ、絵コンテでもないね、まあいいわ絵だと思うんですけど、綺麗だよね、かっこいい。これはめちゃくちゃ楽しみです。いつ始まるんだろう。ていうか連載も地味にもう10年もやってるんだね。もう長いお付き合いです。で、お次、じゃじゃん、マザーグールの11巻です。で、完結です。びっくりした。10巻でそんな完結するような流れだったかなっていうのが正直なところ。まあ、前の10巻から読み直してこれは読んでいきたいと思います。お話としてはサバイバル漫画。いいとこの女学校の生徒がね、船旅に出てたんですけど、それがナンパしちゃって無人島に流れ着いちゃって、でもそこはただの無人島じゃなくてっていう、なかなかサバイバルな漫画になっております。楽しみ、どういう結末だから、多分、いや、あんま言わん方がいいかな、やめとこう。うん、はいで、お次、じゃじゃん、これ書いて死ねの6巻です。これはもうご説明するまでもないですね。漫画大賞だったかな、なんか撮ってましたし、まあ、漫画家を目指す女子高生たちの青春物語といった感じで、漫画をね、いろんな角度、簡単に読むだけじゃなくて作り手側からの心情も描いてるっていうので、さらに漫画に対する造形が深まるんじゃないかなっていう、そんな素敵な、で、しっかり青春してる、すごく面白いです。読み応えバッチリです。で、お次、じゃじゃん、
大蛇に嫁いだ娘の何巻だこれ6巻です。まあそのまんまタイトルの通り大蛇に嫁いでしまうことになってしまった娘、もう人生終わったと思ってたら大蛇昇進し、で子供も生まれまして、でその子供たちがねどう成長していくかっていうのが前巻で前の巻ね結構描かれてて、まあ、子供2人いるんですけど、その2人どちらも個性的なんだけど、まあ、どうやって人間社会で生きていくかっていうのの選択を迫られてるような感じに描かれてたので、まあこの6巻でさらにどういう成長をね子供たちが遂げていくのか、でこの2人の関係性っていうのも、まあ、どうなっていくのか、すごく楽しみなの。でほんとね、異種族間恋愛、人間と蛇だからちょっとうーんって思う方いらっしゃるかもしれないんですけど、すごく慈しい、今日噛むね、いつもか、はい慈しみの物語になっているので、すごく心がほっこりする、そんなお話になってます。で最後、じゃーん、映るんです、フューチャーです。これ過去に、まあ、映るんですっていう作品、4コマ漫画なんですけど、もう何年、もう30年40年ぐらい前の作品になるのかな、そこまで古くはないかっていうのがあって、でそれの復刻かなと思ったら、まあ、完全新作らしいのでお話聞いていたら、で買ってみました。でカワウソくん、中の人などいないっていう名言だね、まあどこでも使われるテンプレになってるセリフだけど、元になったのはこのカワウソくんのセリフ映るんですが、まあ最初じゃないかなと私は勝手に思ってます。多分合ってると思う、中の人などいないっていう。でこれを機にね、また昔の全5、6巻出てたのかな、昔持ってたんですけど手放しちゃったので、まあこれを機にまた集めたいなって思わせてくれる、まあまだ読めてないんですけどね、まあ読んでいくのが楽しみです。なかなかシュールな4コマ漫画っていう感じ。というわけでちょっと駆け足になっちゃったんですけど、今回の購入漫画紹介は終わります。で今もうお盆時期だね、まあお仕事の方もいらっしゃるだろうし、お休みの方もいらっしゃるだろうし、まあお盆をね、まあそれぞれ楽しめたらなと思います。なんだ今楽しめたらなと思います。まあ私はねお休みいただけてるので、まあ何かしら、あ、田舎にもねちょっと帰る予定があるんだよね、それはお盆過ぎてからなんだけど、うん、まあそういう話はいいか。まあそれぞれ熱中症には気をつけて夏を満喫できたらいいなと、うん、思います。満喫しましょう。まあ甲子園もね、冒頭にも言ったけど甲子園も始まってますし、で EWC もね、もうそろそろ、でも個人戦が終わった後になんかチーム戦みたいのもあるんだよね確か、そちらもね楽しみにしていきたいと思います。でせっかくお盆でお休みいただいてるので、まあ今回ちょっと期間空いちゃったけど、次はねまた早めに出せるように、うん、頑張りたいと思います。まだチャンネル登録してないよっていう方いらっしゃいましたらよろしくお願いいたします。はい、というわけでここまでご視聴ありがとうございました。次回の動画もお楽しみに。バイバイ。